昼食を、白いコッペパン超バニラ味、久しぶりに、前も食べたことある、久しぶりこれもいちごミルク、ああうまい、甘さもすごい。さあ冷やしてあります。これはアイスの味をするバニラ、今日ゲリラ豪雨が雨降んのかな。雨降って曇ってんじゃん。発雷確率高いね。めちゃくちゃ。大谷さん、39本。よしよし。ドジャース負けてんじゃん。二塁だか、あ、三塁まで行った。
三塁打になった、すげえじゃん。センターとライトの横抜けてって二塁打かと思ったら三塁まで行った。2メートル近いのに足はあんなに速いんだ。自宅待機のね5日間が今日までということで、明日から晩仕事も、まあ熱も下がってるんでね、熱も気にしますけども、バイト行って、金曜の夕方ぐらいから先週の、まあ木曜日にもう喉がちょっとね、あれなんか、イガイガするっていうか、なって、金曜日も、熱なくて、朝は。まあ、夕方、なんか調子悪いなと思って、まあ熱測れなくて、薬は飲んだんだけど、夕方。で、家帰ってきたらもう熱があって。で、次の日検査して、次の日、土曜日も熱あって。それで、日曜日か。薬はずっと飲んでて、土日。日曜日にもう熱下がって、昼過ぎか。まあでもしょうがないな。まあ仕事とか休んで。まあしょうがないけど。チャンネル登録してない方よろしくお願いいたします。してる方ありがとうございます。